が、本日、先ほど公開中、セットいたしまして、大怪我をなさったお客様が発生いたしました。本線はただいま三宅島に向け航行中でございます。このお怪我をなさったお客様、これより三宅島沖合にて海上保安庁の特殊救難隊のヘリコプターにより搬送いたします。けが人のお客様をこれより三宅島の沖合にて海上保安庁特殊救難隊のヘリコプターにより搬送いたします。その時間が大体11時頃の予定でございます。また、立山よりご乗船のお客様、立山よりご乗船のお客様、現在のところ、立山港の使用状況につきましては未定でございます。立山港の使用状況につきましては、現在のところ未定でございます。現地の連絡が来したり、この放送をもちましてご案内を申し上げます。また、ただいまのところ、竹島桟橋の到着予定時間、この会場模様でございます。大幅に遅れております。現在のところは18時頃予定をいたしております。竹島桟橋到着予定時間は現在のところ18時、6時頃をいたしております。なお、この竹島桟橋有効予定時間、大幅に変更となる可能性がございます。竹島桟橋有効予定時間、大幅に変更となる可能性がございます。皆様方には多大なご迷惑をおかけいたしております。皆様方には多大なご迷惑をおかけいたしております。どうぞ状況をお察しの上、ご理解とご了承のほどお願いを申し上げます。本線はこれより三宅島へ向け、ただいま三宅島へ向け航行中でございます。これより三宅島の沖合におきまして、海上保安庁特殊救難隊のヘリコプターによりけが人のお客様搬送いたします。また、ただいま船体の動揺も非常に大きくなっております。船体の動揺非常に大きくなっております。ツーライントランチとお立ち歩きの際には、お手元の手すりなどお触りの上、お足元には十分ご注意くださいませ。なお、自然期前側のレストランと一番上のベッキスランクの方は、本日朝食営業は見合わせていただきます。朝食の営業は見合わせさせていただきます。営業開始の際にはこの放送をもちましてご案内を申し上げます。やるときの会社の会に入ってきたから